皆さんこんばんは。昨日のウィルソン選手に指名を受けまして、今日は鎌田二郎がお送りしたいと思います。今はまあ宮崎でキャンプ中なんですけど、こういう、試み仙台としては多分初めてだと思うので、まあ、ちょっと緊張してますが、よろしくお願いします。で、僕はちょっと2010年からベガルタ仙台に所属して、もう今年で6年目なんですけど、まあキャンプはやっぱり1ヶ月間っていう長い時間で、なかなかストレスも溜まったりして難しいところあるんですけど、まあ新しい選手も今年いっぱい入って、たくさんコミュニケーションを取れる中で、まあ新たなベガルタ仙台がまた見れそうな気もしているので、まああと1週間ちょっとですが、みんなでコミュニケーションをしっかり取って頑張っていきたいと思います。で、昨年は12月の最終戦終わって、もう1、2、3ヶ月ほどですかね、サポーターの皆さんは試合を見てないと思うので、かなりストレスは溜まってると思うんですけど、カントリーロードとか、まあ去年の試合スカパーだったりとかで見たりしてると思うので、今日は少し広島戦の練習試合の、ハモンが決めたオーバーヘッドのゴールを皆さんに紹介したいと思います。それではどうぞ。コーナーキックですね。相手のゴールマウスには林拓人さんがいます。これは2対0で迎えた場面ですね。ナッシュどうでしたか。ハモンオーバーヘッドで決めてます。今年はハモンもおそらくチームに慣れて、彼自身も自信を持ってやっているので、すごく爆発してくれると期待しています。そんなわけで僕らのお話は以上になります。次の選手は顔が似ているキム・ミンテ選手にお願いしたいと思います。よろしくね。じゃあまた。